守るのです。今日はユニクロ C の購入品紹介をやっていきたいと思います。じゃじゃーん、買ってきました。発売前からもうすごくもうデザインがいいっていうことで話題になってたんですけども、今回のシリーズがかなりシックな感じなんですよ。カジュアルでシックな感じなのでもうドツボでございます。まあ、その中でも特にまあ自分的に使いやすそうだなって思ったものを紹介していきますので、ぜひ最後までご覧ください。それではレッツゴー。まず最初が今着てるこちらになります。ソフトニットハイネックセーターのオフホワイトの L サイズ3990円です。もうねセーター早いですね。もうそんな季節になっちゃいました。こんな感じの、ね、タートルネックのセーターになってるんだけども、今回ね L サイズ買ってるんですけども、もともとね丈は長めだと思います。で L サイズでもうお尻がね余裕ですっぽり入るぐらい、丈もちょっとこう指が出るぐらいの長さかなと思います。もう袖の部分はそんなにそんなことはないんだけど、この二の腕の部分とこの丈の部分がかなりゆったりとしたものになっております。透け感タグで見てみるんですけど、厚手だからねあんまり気にならないんだけど、やっぱ編み編みだけあってね、ちょっとだけ透けるかなって感じです。カラーが一応オフホワイトになってるんだけど、ちょっと体感クリームっぽさもある気もしなくもないです。こちらを購入した理由としてはとにかく丈の長さです。そう、もともとね冬になるとオーバーサイズのトップスがすごく好きなんだけど、プラスで最近丈が長めっていうのも好きで、横に向いた時のこのダボっと感がすごい可愛くって、そう、今まではねこんぐらいでも全然良かったんだけど、最近はこの丈の長さがたまらなく好きで、そう、こちらをね狙っておりました。カラーはねもともとホームページですっごい人気だったのが多分イエローだと思うんですよ。それも超可愛かったんだけど、まあ、リアルに考えて多分使うのってホワイトかネイビーかなーってなって、そこからねホワイトにしました。なんか個人的にはこういう感じでダボッダボッてしたものに伊達メガネ、これとかも超合いそうじゃない？こんな感じですよ。うん、ちなみにねインナーはキャミ着てるんだけど、肌に当たる部分はそんなチクチクはしないですね。こうシックでカジュアルな感じっていうのがもうたまらなく可愛いです。もうねこんな感じのが今日続きます。もう本当にね最高です。続いてがプリーツカラーブロックスカートのブラックの L サイズ5990円です。バーン、これもうめっちゃ綺麗じゃないですか。基本的にはねここの辺はブラックカラーなんだけども、こう下の方はねこんな感じのネイビーなカラーになっております。でこのプリーツもねすっごく上品でシワになる感じもね全然気にならないんですよね。今からこれの一番の推しポイントを紹介しますね。これ両端持ってる揺らしてるだけなんですけど、スカートの動きが超綺麗じゃないですか。あとねとにかくスルスルです。もう触り心地もすごいいいですよ。ちょっと履いてみます。はい、履いてみた感じはこんな感じです。うん、丈がねちょっといつもより大きめの L サイズを購入してちょっと長めにしました。で多分ね本来ウエストの位置とかだともうちょっと高めかなと思います。動くたびにもう見えます。すごい動き綺麗じゃないですか。この後ね生地の感じがすごい気持ちくて、あんまりユニクロで触ったことない感じな気がします。誰か触ってもえ生地スルスルでいいって感じると思います。もうそれぐらい触っててももう気持ちいいです。そんな感じでさっきのね、セーターに合わせてみただけなんだけども、上が結構やっぱ厚みがある分下はね結構サラッサラってしてる、このバランスがねまた組み合わせ的にも最高なんじゃないかなと思います。続いてソフトニット V ネックフルエアスリーブカーディガンのネイビーの L サイズになります。今回ユニクロで買ったのがねまたオーバーサイズでめっちゃ可愛いんですよ。ここだけでももう大きいのが分かると思うんだけども、もう後ろもう丈感ここもね超長くてもうお尻がすっぽり入ります。で袖なんですがもう指がちょっとしか出ないぐらいの、もうそれぐらい袖も長いです。でね袖口がちょっと広い気がします。ここの部分はかなりゆとりがありますね。かなりゆるーく着れるアイテムなんだけども、縦にねさらっと重さがいってることで意外とね着膨れも
しないで着れるのがまたいいなと思います。まあね、本当に私もともとねこういう秋冬物のカーディガンがすごく好きなので、今回ねユニクロ C で買ってみたんですけども、本当にお気に入りポイントはこの袖ですね。さっきのタートルネックとまたちょっと違うのが、あのこういう感じでねゴールドアクセ合わせられるんですよ。そう、あのネックレスを合わせられるので、タートルネックで首が詰まっちゃってあんまり似合わないかもって方とかは、こういうカーディガンにこういう感じのネックレスの組み合わせめちゃめちゃ可愛いと思いますので、ぜひやってみてください。続いてがこちらのライトダウンジャケット、オフホワイトの XL7990円です。ライトダウンジャケットに関しては多分サイズは通常サイズなんですけども、なので私は XL とちょっと大きめに着たかったので XL 買いました。で後ろはもっとお尻が半分ぐらい隠れる長さで、丈もちょっとこう手が半分ぐらいまで隠れる長さになってます。なんかこうユニクロにあるものと若干違う点としては、ここのねボタンが1個だけあります。あと全部チャックなんだけど、わかる？もうこの段階でさチャック全然見えなくないですか？そう、すごい目立ちにくい感じになってます。私ね基本的にあんまりライトダウン買わないんですよ。そもそもあんまり見た目がねあんまり自分の洋服に合う気がしてなくて、いやなんかわかるかな、この筋肉のパッドみたいな、そうなんかそういう感じがあるんですよ、イメージっていうのがあったから、あんまりね買ってこなかったんだけど、これはねめちゃめちゃいいなと思ったんです。そう、その理由が私がその気になってる筋肉パッドみたいなそういう部分がかなりねブロックが広いんですよね。そう、多分ねもうちょっとブロックが細かいからこうお腹の割れ目みたいな見え方しちゃうんだけど、それがねかなり広いのでそういう感じがあんまりないっていうので、よりシックな感じに見えるんですよね。これ絶対買った方がいいやと思って購入しました。なんかこれもこのメガネ合いそう、はい、こんな感じです。いやこれもめっちゃ良くないですか？まあ、こうやって見るとやっぱフォルム的にはかなりカジュアルっぽさはあるんだけど、その中でもすごくシックなこの要素がたくさん入ってるので、もうこれはすでにお気に入りアイテムです。まあ、それを一番上に着ても可愛いんじゃないかなってぐらいのデザイン性の高さなので、もうこれは私の中では結構革命が起こったアイテムです。実際買って本当に良かったので、こちらもすごくおすすめしております。続いてこちらのアジャスタブルウールキャップのグレーの2990円です。これもねホームページで割とね注目度が高かったアイテムだと思います。これもねやっぱこうちょっと形が不思議な感じしますよね。やっぱカジュアルすぎない感じがすごい可愛いなと思います。意外とここが長めなのかも。こんな感じです。私はこの帽子とライトダウンの組み合わせかなりストリート系に寄っちゃうんじゃないかなと思うんだけど、ユニクロ C はさすがですね、全くそんな感じもなくもう最高ですね。多分冬に向けて全身ブラックってことが増えてくるなと思ったので、まあそのちょっとしたワンポイントじゃないけどちょっとこう抜け感を出すためにグレーにしてみました。でウールなので、まあちょっとこう毛玉になる感じとかはねこれからちょっとわからないんだけども、見てここレザーっぽい感じになってるわ。これまたいいですね。もうこういう要素がもうユニクロ C って感じがします。これもね本当に自分の持ってるアイテムにもかなり合わせやすいキャップなんじゃないかなと思います。最後、これはもうね超人気になるかなと思って、これだけは買いたいと思ってもう狙っておりました。こちらバン、こちらレザータッチラウンドバッグのブラック2990円です。もうこのさユニクロの大人気のこの形のバッグですよ。これのレザーバージョンですよ。もうね私もそのユニクロの、ね、超人気のバッグ知ってたし可愛いなって思ってたんだけど、やっぱりねカジュアル感が強かったから買ってなかったんですけど、もうこれが出るって知った瞬間に、あもうこれはもう買うしかないじゃんと思って、もうこれだけは絶対に買いたいと思って狙ってたアイテムでございます。今まで人気だったそのショルダーバッグよりもかなりね大きめなサイズになってます。意外にはねこの底部分もね結構大きいんですよ。でしかもね中ポケットもついてます。見てこんな感じでユニクロ C ってなってる、かわいい。で中が2つ大きめのポケットがついてます。これも意外に便利ですね。ちょっとなんか入れれるものあるかな、入れてみようかな。横幅的にこの 500ml のペットボトルももう余裕です。もうまだまだ全然入るぐらいの超余裕あるサイズですね。すっごいぴったりなのがあった。キャベツ太郎がね横に超ぴったり入るんですよ。大きさ的にはこんな感じ、なんならもうちょっと余裕かも。
全然入る。ミニはキャベツ太郎ぐらいの大きさです。かなり大きい。こちらカジュアルなんだけど、このレザーね、レザーのおかげでちょっとこうシックな感じにもまとまってるというか、全体的に締め色としてこう使うのもすごくぴったりなんじゃないかなと思います。今ねこう軽めな秋物のお洋服とかにこうプラス1個これを合わせることでね、こう一気によりねこうシュッと締まってより秋冬感が出てくるというところで、すごいいいアイテムなんじゃないかなと思います。あと公式でね割と書いてあったのが、ここをさこんな感じで持ってたんですよね。これもめっちゃ可愛いですよね。なんかまた違う形でこうバッグも見えるっていうのがたまらなくやっぱ可愛いなって思います。はい、ということでいかがだったでしょうか。いやもう私が本当に大好きなラフでカジュアルなテイストにシックな感じが加わった、もう本当に大好きなもう系統でした。もうドツボです。やっぱユニクロでねこういうあったかさだったりとか、まあ、そういう利便性ってとこもすごくしっかりあるので、もう最強ですよね。もうここからまた第2シリーズ第3シリーズともう来てくれたら、もうとことんまたねあのいいアイテムたちがあったら紹介していこうと思いますので、ぜひねその時はまた参考にしてみてください。ということで今日はここまでとなります。また次回の動画でお会いしましょう。バイ。